せせせせせせつけいやあ、せつなけいつけてよ。息してる。続きからやっていきます。待てよ。俺、漢字より、漢字ラベルを回しとった。これ本当にレイダーなのか、ちょっと、前回のバードでわからねえって言ってたのに。しょうがねえ。このまま続けていくぜ。準備室か。一回準備室。一回なんやな。おう、前回のパートで手に入れたんで、ここだった。変なのいるよ。絶対に先生とか生徒がそういうタイプの人間じゃないやつがいるよ。人間かもわからないようなやつがいるよ。おう、そこのお前。ちょっと忘れ物をしたんだ。取ってきてくれるか。お前、こんなにつかないところに一回来て帰ったけど、忘れ物してました。戻ってきました。みたいな。そんな感覚で来るな、お前。闇の住人がこっちの世界に来るな。横に3つ並んだ。一番左に置いてきた。いいか、一番左だぞ。その前にさ、何を忘れたか教えてくれないか、君。容量悪いな、君は。横に3つ。僕は覚えがないんだけど、心当たりあるかい？ないね。ないね。ないよ。普通にないよ。この世界に来て、そんなに立ってないからな。お前、何か、釣りが何か教えろや、お前。そう、おう、そこのお前じゃない。お前。三つ並んだ。はぁ、三つ並んだんか。そんなこと言われてもな。うん、これやったな。三つ並んだ。うん、三つ並んだ。よう考えたら、これ職員室か。なんか新しく出とる、新しく出たん。え？いつからおったんか知らんけど。え？準備室よな、これ、両方とも。あ、一回やけん、こっちも道あるけん。これだ、ここ準備室だったんじゃ。そうか、これが準備室じゃ。これが準備室じゃけど、黒いやつはおるんやな、黒いやつは。漏れなく黒いやつはついてくるってタイプなんやな。ハッピーセットなんやな。漏れなくおもちゃがついてくるかのごとく。わあ、大きな鏡があるね。ずいぶん埃かぶっているみたいだけど。どうしたの？いや、どうしたのじゃないよ。鏡を、鏡さんってやろうとしたのに、お前がどうしたのを聞いてくるけんさ、できんかったよ。鏡を見るのが怖い？鏡を、鏡さんってさ、お前は違うからなって言われるんやな、鏡に。別に大丈夫だよ。ほら。何も映らない心霊現象起きてる。心霊現象起きてるね、これ。ほら。大丈夫って言ったでしょ？いや、大丈夫じゃないな。心霊現象起きてるもん。なんか呪われてる気がするんだけど、大丈夫か？フェってなるよ、フェって。君は鏡の向こうに違う世界があるとか、そう思ったことはない？ない？そんなことはないよ、俺。SF の見すぎ。ここが鏡の向こう側だとしたら、現実の君はここにいる。鏡に映る君もここにいる。君が鏡を怖がるのはどうして？自分の姿を見るが嫌だから。いつかこの夢の中でもう一人の自分と対面するかもしれないよ。まあその時は失神したりしないでね。失神どころの話じゃないけどな。あ、カーテンの陰に何かあるよ。アイテムメモを手に入れた。あ、カーテンの陰に何かあるよの前にさ、この部屋の右側に何かいるよの方が俺としては印象強いんですけどね。メモですか。ごめんね、黒い人。先に目を見させてもらうね。ラーガレーと違うところ、シーガソーと違うところ、そいつらは何番目？知らんわ。ラーガレーと違うところ。何の話をしているんだい？音楽の話かな？音楽をテストにそんなのが出てくるのか？謎かけだね。わからないね。そして君、お待たせ。はぁ、あ、ごめんな。ちょっと待たせとったけん、ちょっとそういう退屈しとうけん。だろうな、退屈しておけばハーってなるもわかるけど、ちょっとごめんな。お前っていつも一人でいるよな。昔は周りに人ばっかりだったのに。悲壮感あふれるコメントありがとう。ああ、もう見てるだけでもかわ見てるだけでそう、なんて読むこれ、イライラするなかな。どっか行けよ、鬱陶しい。ごめんな、なんかごめんな。お、今は仲間がいる？そんなもうお前の妄想に違いねえだろ。所詮は偽物共同だ。
って言われてますよ、ノアさん。虚像言われてますよ。あなたは虚像じゃない、そういうことを証明できるものはないですか？ないですね、わかりました。虚像です、あなたは。そんな機嫌な、そう、機嫌そうな顔すんな。わかったよ、蹴りゃいいんだろ。お前の消え去るよりも足だからな。うん。どういう展開か全然つかめないな。他人の本心なんて想像でしか教え測れない。気にする必要なんてないんだよ。おお、そうなんだ。他人の心みたいな感じなんかな、この黒い影って。さっきの何しか落ちている。調べるでしょ、そら。何、いちいち調べる調べない出てくるあたりめちゃ怪しい。全部しましょう。怖いですからね、このゲーム。意外と即死イベントとかあったりするかもしれませんからね。魔女みたいにさ、あのトゲトゲが落ちてきたりはせんと思うけどさ。この手紙を見た人は10日以内に死んでしまいます。死んでしまうんだって。笑いで跳ね飛ばそうと思ったけど、それでダメなんだろうか。それもう調べない方がいいよ。もう調べない方がいいよって言われたら調べたくなるんじゃないか。え、まあ、だからこれ10回調べたら、10回調べたら3回で死んだ。3回で死んじゃった。10日以内どこ行ったん？10日以内どこ行ったんや。ゲームオーバーこんな感じでするんじゃ、このゲーム。セーブしとってよかった。よし、行こう。あ、不気味に感じるんじゃ。3つ並んだって何なんだろう。3つ並んだもの。もしかして、この部屋にはないとかいう話なんだろうか。わからんの。あ、ちょ、話進めなんで。話進めないで。あー、ごめん、ちょっと見てないな。なんで出てきたか目指してほしいな。そいつらは何番目？知らんわだ。今何問目みたいな感じで、クイズ番組によくあるような感じで攻めてくるな。え、俺は何を解決させようと思ったんだ。こいつに 3つ並んだものは何かみたいな、持ってこいみたいなこと言われたんか。ここあたりないんだよな。この部屋行ってみよう。あ、すごいご丁寧に3つ並んでる。これか、もしかしてこれなのか。便器持ってきてくれてないだろ。便器持ってきてくれてないだろ、それ。便器持ってきてくれっていうやつ、この世におるんか。やあ、おいらの右手と左手、どっちかにいいものがあるから当ててみろよ。ちょっとごめん、ちょっと待って。そんな絶対さ、怪しいもんに聞き、ノアどこ行った？ノア君どこ行った？ちょっとついてこい、ちゃんとついてこいよ。ついてきた。あ、まさかノア君、女の子なん？女の子やけん。男子トイレ入ってこんなん？リッチギアな、お前。今、非常事態みたいなもんやけん、いいんやけどな。よっしゃ。じゃあ俺、右利きやけんな、左行きまーす。ひぎ、ちょっと戻るの巻。よっしゃー。で、左を選ぶんだ。左だと思ったんだけど、多分視聴者さん的にさ、あ、左じゃないわ。まあ、左選んで失敗なのは視聴者さんのまやかしなんよな。右だと思っとったよな、俺、右利きだもんな。成功！じゃあ、やるよ、これ。すごいものもらった。そんな裏ルートでしか取り扱ったらあかんようなものをもらってしまった。この学校で、誰もおらんけど学校で。トイレってどことかもうさ、取引っぽいよ、もうほんと、トイレ。人がおらなそうな感じ。よっしゃ、左。一番左。バッチ？バッチを持ってきてくれ。バッチよ。シャレか。あいつ、シャレをやろうとしたな。遠回し、シャレをやろうとしたな。トイレの中、バッチが入ってる。バッチーよ。くだらねえよ。ヒーロー。ヒーローを無限にされとんで、トイレに入れられるとか。無限にされてるやん、トイレで。女子トイレ。女子トイレ。女子トイレ入れん。リチギア。結構リチギア、この主人公。何やったっけ。レイタ君か。レイタ君か知らんけど、本当にレイタ君であっとうかどうか。ありがとう、助かったぜ。うん。
ヒーローもののやつをトイレの中に置いてこんといてほしいな。なんでトイレの中に入っとんやお前。お礼は。あ、言い忘れてた。こいつみたいな夢の住人、君にとっては害だから消しておいた方がいいよ。部屋から出ていくんだったら電気消しておいた方がいいよみたいな覚悟で言うんじゃないよ。消す。あ、消すってそういう意味だったのか。ちょっと待って、消すってそういう意味だったの。え、ポワーンって消えるんじゃないんじゃ。え、殺すって意味だったの。ちょっと待って。人畜無害の高校生のつもりだけどな、このレイダ君。レイダ君は、あ、スキル覚えてるやん。嘘子弾丸、弾丸ロップ強え。なんか、レイダ君相変わらず弱いっていうか、俺装備してないな。もらったもん装備しないんだよ、もしかして。装備しないと意味はありませんよっていう RPG の鉄則をやってしまったんか俺は。装備しないな、もしかしたら。アイテム欄のところ見てみる？装備してないな。これは装備してないパターンだな。装備しとったらもうちょい早く回復しやがった。あれ、その見た目でさ、回復魔法とか覚える。黒魔術師だろ、どう見たって。くそ。くそ、これ時間かかるぜ。回復量の方が多ないか、お前。やめろ、お前。攻撃してこい。攻撃してこいや。回復に専念してんじゃない。やめろ。あー、ミスった。やっちまった。しかもこれ逃げれんのだった。あははは。やめろ、お前。回復するやめろ。あ、回復するやめた。あー、やめろ。戻る。もう、セーブ、もう、だいぶ前にセーブのところまで行ってしまうけど、戻る。カットします。よし、じゃあ今度こそ消したるぞ。レイダ君覚えたけんな。でもそこの、こういうのく、技を覚えんのやな、さすがに。装備しただけやけん。こういうのく上がっとるはず。ステータスを見る、忘れとった。いけいけ。あ、こういうのく上がっとるわ、ちゃんと。これだったら回復されてもなところがあるか。よし。いいよ。あ、回復せんかったな。いける。ファイヤー、ファイヤー、イエス、倒した。やっぱ装備ではちゃんと確認しとかなあかんね。ビスケット。ビスケットは森長か。意外と甘党なん、こいつ。で、ブレーカーとか言うさ。イマジンブレーカーか。え？なんだ、トーマなん。上条トーマなん。ブレーカーって。ノアもレベルアップと。とりあえず技を覚えたけん、次の戦闘が若干楽になるか。いつも自分を見る。あの目。蔑んでいるのか。同情しているのか。そういえば、この夢は普通の夢とは違うと言ったよね。おう、言おったな。きっと、君の記憶や本心がいろんなところに散らばってる。もしかすると、君以外の誰かの心も覗いてしまうかもしれない。じゃあ、自己嫌悪なん？玄関のところにあったいろいろなメッセージと自己嫌悪なんか。今後、それらに巡り合ったとき、君は耐えることができるか。恐怖してまた逃げたりしないか。君は自分が思っている以上に強いよ。だからきっと大丈夫、うん、全く誰か存じない人にそれを言われても大丈夫には思えませんけどね。今ちょっと暗なった何。あ、黒いやつがまたこんなところに。俺は戻りたい。特に何の被害も加えてこういうやつを消す消さない言っちゃってるよ。ちょっと、レイダ君、ちょっとそれはひどいんじゃないの。やることないけん消すけどな。他にやることないけん消すけど HP ちょっと、なんか見た目違うな、さっきのと。戻りたいってどういうことだ。まあいいや、倒しまーす。わーい。ジージー君がいいでも倒します。いけるかな。これマルチエンディングだったような気がするよね、このゲーム。こういう住人全部潰したらさ、エンディングがちょっと悪い方向に向かっていったりするのかな。ビスケットは森永、これじゃらビスケットは森永派なんやな。勝手な想像やけど、そんなのただの甘え。前に進むどころか後ろに下がっている。負けちゃダメだから。
ああ、受け入れるってイコール黒いやつを倒さないって意味か。その黒い自己嫌悪を潰さないっていうか、そういう意味なのかもしれん。どうすればいいんだい僕はどうすればいいんだい。わあ、めっちゃ増えてるやん、黒いやつ。包装シーツっていうか、ここ開いてなかっただろ。鍵持てないわーい。もうバンバン喋るよ。でも今回は時間的にここまでかな。というわけで、セーブして、ここで終わりとさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。おう。お相手は、私、DJ セツケでお送りしました。では、See you next! わしはトイレに捨てられたあのバッジに描かれてるヒーロー。あの黒いやつめ、わしをトイレなんかに置いていくとは許さん。仕返しとしてそのバッジにもトイレのきつい匂いをこびりつけておいてやったぞ。さあまあ見ろ、そいつをつけて前に進ませじゃ。はっはっは。